ようこそいらっしゃいました。私はいろんな講演会引き受けてですね、いろんな団体から頼まれてやってるんですけど、個人的に一番楽しい意味なのはこれなんですよ。自分の一番好きなことをですね、好きな人に聞いてもらってるというですね、非常に楽しい会なんで、まあ、皆さん方も気楽に聞いてください。今日初めての方いらっしゃいます。結構1、2、3、4、5、6、7、9、10、ありがとうございます。10ぐらい。そうですか。もうね、5年ぐらいですね、この今更聞けない、もう処方の処方、恥ずかしくて人様に聞けないようなですね、知識のない人向けにですね、こういう皇室の講座をやってまして、2ヶ月に1回で、いろんな話をしたんですけども、結局今はですね、昭和天皇をお生まれになってから皇居までの87年間のご生涯を少しずつ辿っていこうということで始めて、もうそれの10回目ぐらいなんですよ。で、今ね、中学校まで行ったの。中学校まで、ね、で、今日はですね、中学校からいきなりですね、ご婚約の話いきます。ご中学校の話終わりでね、ご婚約までいきます。で、いろんな人が出てくる、登場人物が出てくるんで、皆さん方わけわからなくなっちゃうと思うんですけども、それでね、お手元に資料がないでしょ。で、これ画面のすごくいいんですけども、分かりやすくて、資料がないんでね、みんな後からね、帰りになったら電話乗ったらもう忘れちゃったっていうこともあるんで、ご希望の方はこういうですね、画面をですね、そっくりそのままコピーしたものがありますんで、まあ、ご希望の方は資料としてお使いいただければ、ご注文いただければ、僕にといただければ差し上げます。で、今日はですね、ホワイトボード見てください。主としてこの3人の女性のお話をさせていただきます。3人の女性で、皆さん方しっかりここだけ最初の頭の中で入れていただかないとわけわかんなくなりますんで、あ、この3人の女性だ、話がこっちあっち行ったりこっち行ったりしますけども、基本的にわかんなくなったらこのホワイトボード見る、あ、この人の話してんだなというふうに分かるようになってますんで、さて、今日はタイトルありますので、宮中某重大事件。これはですね、僕が勝手に作ったんじゃなくて、歴史用語としてこれあるんですよ。宮中某重大事件ですよ、ね。これ、宮中某重大事件って何なのかご存知の方いらっしゃいます？宮中某重大事件、どうぞ。はい、あれです。昭和天皇の婚約者が決まった時に、あれです。山形有朋が、もともと式門の家系だからダメだって言って、はいはいはい、大問題になったんです。それです。素晴らしい。さすがですね、皆さんね。本当に僕マイク変わってほしいくらい、ね、皆さん素晴らしいですけども、全くその通りなんですよ。で、歴史用語でもう一つね、満州某重大事件というのがあるんですよ。で、これも僕が勝手に作ったんじゃなくて、こういうふうに歴史の言葉があるんです。これは何の事件だかご存知ですか？満州某重大事件。これ私知ってるんですよね。あ、どうぞ。あ、さすがですね。さすが昭和神宮創建の正解と。今ですね、井本さんがお話しあった通り、宮中某重大事件というのは大正9年秋から10年の2月にかけて起こったですね、皇太子婚約破棄騒動だ。で、満州某重大事件は、ここを消してくれる？昭和3年6月4日の張作霖爆殺事件、満鉄でですね、ゴーゴーと北京からですね、法廷に帰ってくるですね、特別列車で帰ってくる張作霖も爆発してしまったという大事件なんです。これは、ね、日本で報道されませんでしたので、満州某重大事件で、この皇太子婚約破棄騒動もあれだったんです。宮中某重大事件として庶民はさっぱり分からなかったということですね。今日はこの宮中某重大事件についてお話しいたします。さて、この方はどなたかと言いますと、大正天皇ですね。御年21歳でご結婚されました。大正天皇のこのお妃、
5歳年下ですけども、御年16歳、この方どなたですか。池田さんどなたでしょうか。そうですね、もちろん大正天皇の皇后ですね。お名前は何としたのか。分かる方いらっしゃいます。節子。この方が、この方が後の貞明皇后。これね、節子ではなくてですね、貞子と呼びます。貞子と呼びます。よろしいですね。これを参議に入れていただきたいと思いますね。さて、明治33年にお二人はご結婚されます。そして翌年、明治34年の4月に赤ちゃんが生まれました。早々に。男の子でしょうか、女の子でしょうか。男だともう絶対やってください。女だともう絶対やってください。皆さんね、明治34年にお生まれになったお坊ちゃま、これが昭和天皇ですよね。今女で手が映像してきた人で、僕もがっくりくるんですけどね。まあ今さら聞けないですからね、いいんです、もう恥を忍んでるって感じで。そしておきゃーと生まれてですね、いいですか、4月生まれですけど、4月何日かご存知ですか。29日。よく知ってますよ。年配者しか知らないでしょ、若い人知らない。4月29日ですよ。そしてポケアンとお生まれになってですね、幼稚園に行きます。幼稚園は学習院の幼稚園、幼稚園に行かれて、そして小学校に上がります。これ学習院初等科です。学習院初等科に6年行かれまして、その後どうされたかというと、学習院の中等科には行かなかったんです。行かなかったんです。で、学習院中等科の中のよりすぐりの男の子5人と昭和天皇ね、だけで6人で学校を作って、それが東宮御学問所っていう高輪の東宮御所であったんです。東宮御学問所、これね、御学問所って読むって言いますけども、正式に御学問所です。さて、これがその御学問所のですね、門ですけども、これ皆さん東宮御所ですね、あの高輪の今の目のところ残ってますよ。ここにちゃんとね、兵隊さんがいるでしょ、ほら二人、ね、近衛兵がですね見張ってますね、はい、この建物今でも残ってるんですよ。どこに残ってるかっていうと、これは上野の国立博物館の敷地の中に残ってます、今でも。だからここちょっと見てください、ここほら、国立博物館の表慶館という古い建物がちょこっと見えるでしょ。これは私がこの前に行って撮ってきた写真ですから。これが御学問所の中に、あ、高輪の、高輪の御所の中に作られた新築の御学問所です。その御学問所の中に教室があってですね、教室にはですね、生徒6人ですから机が6個しかない。 1,2,3,4,5,6。 ここの一番前の真ん中の席が昭和天皇の指定席ですね。で、後ろに椅子がありますけど、この後ろにですね、東郷平八郎以下偉い人がずらずらといつも並んだ。僕はね、いつも登場するんですけどね、6年しかいなくて、後ろに偉い人ゾロゾロいてですね、寝てられませんよね、これね。でもね、この学校で寝てる生徒はいなかったんですよ。これ今の門ですね。これ現在の御所、あの高輪の御所ですけど、今これどうなってるかというと、高松宮様の御所だと思うんですから、今現在は全くの空き家です。空き家ですね。最近金城陛下がですね、ご譲位される、ご譲位されたらね、どこに、皇居から出ていかなきゃいけないでしょ。どこにお住まいになるんですかね。千代田川のリバーサイドの
超高層マンションかなと思うかもしれないけども、実はこの高輪の空き家になっている御所にお住まいなんじゃないかっていうのは、これ僕の勝手な予想なんですね。だから一人じゃダメですよ。誠司さんがね、知ってるかなって言ってばちゃダメですよ、これ。そうですよね。まあ、とにかく空き家になってる、まあ、それどれといて、これがお学問所の先生たちですね。ここに東郷平八郎賢治がいまして、ここにいるですね、ひげの生えた怖いおじさん、これは後から出てきますんでね、覚えておいてくださいね。はい、これは、お学問所で国学友6人の学友と一緒に夏休みに海で泳いでいる前列右から2人目が広仁親王、後の昭和天皇ですね。初等部に入った時か、これですね。そして中等部に入った時は、あらら、こういう形になっております。陸海軍少尉に任官されております。かっこいいですよね。さて、このお学問所、学位初等部からお学問所に行かれましたけども、この間をちょっと見てみましょうね。大正元年、つまり明治天皇崩御の年はですね、学習院初等科の5年生で、6年生になり、お学問所はですね、7年間通われたんですよ。7年間ね。で、当時はですね、学習院は8年生だった。中等部が、5年と高等部3年で、他の学習院以外の学校も 中学は5年、高等学校は3年だった。でもここは7年で終わったわけですね。7年で終わってどうされたかというと、大正10年3月にはご卒業なさった。大正時代というのはほとんどお学問所の時代だったわけですね、昭和天皇は。さて、このお学問所のですね、一番偉いのは総裁東郷平八郎、副総裁玉尾新太、幹事小笠原長成、評議員大阪直俊、これぞれ学習院長、陸軍大将、司祭、偉いんですよ、これ。後から出てきます。ね、学習院から理学博士、山川健次郎、そうそうたるメンバーです。この総裁を引き受けたときに、東郷平八郎元帥が読んだ歌がですね、愚かなる、心に尽くす誠をば、みそらわしてよ、甘い父の金。これいい歌ですね。私みたいな愚かな人間が、ね、心を尽くして誠を尽くしますよと。天地の神様、見ててくださいと。この覚悟すごいですね。みそらわしてよ、雨土の神。それぐらい将来の天皇の教育に、私は命を捧げますよと、こういうふうな意味の歌ですね。これが副総裁の浜尾新太、小笠原長成。さて、お学問所の入学式です。大正3年5月4日午前8時始業式。これは翌日の朝日新聞です。かくて午前8時、東宮殿下には学習院ご同様の制服に、ただ従来の半ズボンを普通のズボンに変えさせられ、浜尾大夫、入江侍従長以下東宮侍従を従え、ご式場に退任あり。退任あり。天皇陛下の場合、ここは皇と、皇服の皇なんですけども、皇太子の場合は、ここは退位になりますね。皇后陛下もここが退位になります。退任あり。一同最敬礼のうちに正面儲けの御座にご着席あらせられる。この時、総裁東郷元帥、うやうやしく、御前に進みいで謹厳なる態度を持って、平八郎、慎んで申し上げ奉ります。本日より当お学問所において、いよいよご宗教の御事となられましたにつきましては、殿下にはますます尊体をご健康に、ご学業をお励み、遊ばされんことを、ひとえに恋奉ります。だから入学式の時に、校長が壇上で喋るんじゃなくて、生徒のですね、生徒の東宮殿下が、まあ、真正面でですね、先生方が下にいてですね、で、真ん中で先生が立ち上がって、うやうやして述べると。
殿敷地を温情すれば殿下には直立不動のご意義正しくお受けあり、ご趣向をもってうなずいてご当意を示せられ、ご機嫌ことのほか麗しくご退場あそばたりと承る。名文ですね。僕はね、昔のね、新聞記事、皇室に関する新聞記事見るとね、ほんと幸せになってくる。今の皇室の新聞記事見てください。敬語一切使わないですよ。一切使わない。天皇が田植えをした。まあいいです、ね、このですね、東郷元帥を後から出てきますけど、杉浦重武という倫理の先生がですね、評して何と言ったか。お学問所の各学年の御始業式にもご修了式にも、元帥は殿下の御前に進んで、ご学年中のこと、ご成績のこと、将来希望したてまつる点等を申し上げるのであるが、いわゆる喫中所という言葉では形容ができないことで、従来滅多にかかる通行にして、しかも生かしき貢献としたこと、世界最高に有名な海軍提督元帥東郷平八郎が、ね、殿下に始業式や修了式の時に成績のことをいろいろ申し上げて、喫中所、喫中所というのはどういう意味かと言いますと、これは丸という意味です。丸、体を丸くして喫中所として、東郷元帥が少年の前でいろいろね、この姿はかかる崇高にして、しかもゆかしき光景に接したことはね、私見たかったですね。本当実に崇高にしてゆかしき光景だと僕は思いますよ。さて、この時の教授陣が倫理、一番大事なですね、倫理というのはこれはですね、どういうことかというと、一言で言うと、これ帝王学です。帝王学と帝王倫理学をこれは教えたのは、これが杉浦重工ですね。で、なぜ倫理と、これ普通はね、終身って言うんですよ。今道徳って言うけど、でもなぜ倫理というかというと、終身というのは天皇陛下に対して言う言葉じゃなくて、これ上から目線なんだね、終身というのは。わかります？だからこれ倫理というのは上から目線じゃないから、わざわざ倫理という言い方をする。そして今日出てきますけど、この杉浦重工、日本中学の当時校長でしたけども、この方はこの仕事をお引き受けになった時に、数ならぬ身にしあれども今日よりは我が身にあらぬ我が身のと思う、ね、物の数ではない自分の身だけども、今日からは我が身は我が身だと思わない、神に捧げた身なんだと、こういう決意で7年間ですね、授業やったわけですね。この人はですね、すごい人ですね。近江の是々藩に生まれたんですけども、15歳で大学南高に入り、実に明治6年にはですね、御前講演、明治天皇の前でですね、生徒なんだけど大学で御前実験した。そして英国に留学し、いろいろありまして、東宮御学問所の御用係を拝命した。大正3年、時に58歳。この人この時58歳ですよ、皆さん。僕65歳ですよ。私はよっぽど若く見えるよね。これ注目してください。いいですか？ここが今日は大事なところですよ。大正3年に58歳で東郷御学問所の御用係を拝命しましたけども、大正7年から12年までの5年間、国宮長子情報殿下の終身の教授になる、ね、この方は天皇じゃないから終身、つまりこの人は天皇皇后両陛下をこちら7年こちらは5年にわたって教えた方なんですよ。大変なもん、大変なもんですから、昭和のですね、60年ぐらいかな、50何年に松江にいた時に、松江に両陛下が皇后家だった時に、新聞記者団の質問に答えて、杉浦重工には本当に世話になった、素晴らしいことだというふうに両陛下ともに語ってらっしゃるんですよ。
まあ、それぐらいすごい人なんだな。でこの方ですね、大正13年に皇太子殿下ご成功を見届けて、なんと1ヶ月後にあの世に行っちゃう。成功に付き合わせちゃったんだな。成功に付き合わせた。もともとね、58歳でね、こう引き受けるまで神経衰弱で死にそうだったんですよ。全く出てこなかったから間違えて新聞にですね、子ね、子杉浦十子っていうふうに新聞に書かれたぐらい忘れされた人だったんですよ。それがこの任命されてですね、もう突然生き返っちゃって、我が身だと思わねえつってですね、我が身にあらぬ我が身だと思うっていうふうになってですね、元気になったけども、やっぱし終わったら死んじゃったと。だからよほどこの全身全霊を傾けたんですね。まあ、どんだけ主催だったかというと、これもうものすごい主催で、この人の教え子がまたすごいっていうんでね、横山大観、鏑木清隆、佐々木信綱、長江家父、長谷川哲は小川拓司っていうのは、この人子供が優秀でですね、湯川秀樹っていう人とかね、それから友永三十郎ってこれもすごい有名で、友永慎一郎知ってる人頼みませんね、友永慎一郎年配だから聞いてますね。吉田茂、荻野忠作、これ荻野っていうのは荻野式ってなんか記念碑があるし、丸山千里、丸山ワクチン、加藤寛寿、岩波茂雄、岩波書店、小西徳郎、小坂純三、小坂、これ子孫が今政治家にいますね、農林あ文部大臣なんか小坂なんとかって最低のやつだけどここが大事なところなんですけど、この臨時ご進行の時にですね、杉浦重工が言った言葉が、今回召喚が東宮殿下に奉仕して臨理を進行すべきの命を拝したのは無常の光栄とするところだね。思うに臨理の教科書をただ口にこれを説くのみにして垂れるとすべからず、喋っただけだから必ずや実践休校を身をもってこれを称するにあらざれば効果を収まることかたし、臨理というのは実践しなきゃいいんじゃないんだと、こう言ってるわけですね。さてこの中学校、つまりお学問所に行ってらっしゃる最中にもうすでにお妃の選定作業が始まっていたんです。お妃ので、これはその昭和天皇のお年ですね、大正4年2年生14歳、この14歳の時にもうすでにお母さんの貞明皇后は学習院女子部にしょっちゅう表敬されていた。何のために表敬されたかというと、目的は一つですよね、お嫁さん探し決まってる。でこの頃は天皇陛下、将来天皇陛下になる方なんです。お嫁さんっていうのはですね、もう決まってたの、三宅つまり皇族か摂家という貴族、一条二条九条この辺高塚さん、この御摂家と宮様以外はですね、ダメだ、ほとんどありえない。ですから先ほどちょっとこれ見てくださいね、九条貞子姫、貞明皇后になりましたけども、これ九条家でしょ、九条家で、明治天、これは大正天皇のお妃ですけども、明治天皇のお妃はどこからかっていうと、明治天皇のお妃は一条家、その明治天皇のお父さんは、明治天皇のお父さんはどなたでしょう、お母さんいかがですか。さすが孝明天皇ですね。僕は知ってる人に当てるんです、優しいでしょ、分かんない人には絶対当てないんです。明治天皇のお妃、お父さんは孝明天皇です。孝明天皇のお妃はやはり九条家なんです。それから孝明天皇のお父さんとの方ご存知ですか、これはまあご存知だと思いますけども、仁孝天皇の方なんですけど、仁孝天皇のお妃は高塚家なんです。もう決まってる。だから学習院女子部に行ってるこの人たちのお娘さんを探せばいいわけです。ああいう話を、さて、
昭和天皇が4歳の時にですね、もうおぎゃんと生まれてからもう親と離れてたんですね、昔はね。4歳の時に今でいうとお茶の水女子大附属幼稚園の先生だった足立貴という足立貴というですね、この方が養育係になって、いつもいつも夜はこの人と一緒に寝てた。一歳年下にですね、秩父の宮様がいてですね、昭和天皇と秩父の宮様ですね、いつもこの人と一緒に夜はお布団に入って寝てたというぐらい、もう自分の母親のように育てられたんですけど、この足立貴が昭和天皇を連れて、まあ、幼稚園に出ていくわけですね、学習院の。幼稚園でお昼になるんですけども、お昼食べるときに学習院には皇族と華族と両方いました。でお昼はなぜか皇族だけ一緒にご飯食べたんです。皇族だけでね。でその時ですね、たまたまその学習院幼稚園にいた皇族というのは男の子2人、女の子2人だった。男の子2人は昭和天皇と秩父宮です。年子です。5歳と4歳で、女の宮様というのは皇族というのを覚えてください。国の宮中子女王3歳と年子の妹国の宮なんとか女王殿下と2人で、この幼稚園児2人がですね、4人でお昼食べるわけですけども、食べ終わるとすぐにですね、年下の2人はですね、もうぐちゃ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 走り回って遊ぶわけですね。でも年上だって、まあ5歳と3歳のお二人はいつもそれを見てニコニコ笑ってる。非常にいい子だった。この非常にいい子だったのが赤ちゃんというかね、幼稚園児が昭和天皇とこの国の宮直子、いつも向かい合いでご飯を食べていたわけですね。さてその時この幼稚園の園長が野口由香でしょ。この園長ですよ。この人ですよ。これはもう晩年の写真ですけどね。この野口由香さんもすごい人でね、姫路の出身なんですけども、お父さんがですね下級武士だったんだけど、娘が勉強できる賢いって言ってですね、すごく勉強させるわけですよ。でなんとこの方ですね、姫路の中学校に受験するんです。で昔ね、中学校は男に決まってた。で女学校は高等女学校って決まってたんです。ところが中等学校の入学のこのあれにですね、あまりにも当たり前だからですね、男子に限るって書いてないんですよ。あまり当たり前なんで。でそのこの人の父親はですね、そこに目つけてですね、おいどこでも書いてねえじゃねえかと、試験受けさせろと言ってですね、試験本当に受けて入っちゃった。抜群の成績だった。ところがね、この人は、ね、ただ一人ね、中等学校の女の子で通うんですけども、他の子供が許さないんだな。それでもうピケ張ったりバリケード作ったりね、石ぶつけたりね、もうすごいいたずらしてですね、登校するのを妨害したんですよ。それでさすがにいたたまれなくなって、この方は上京して学習院じゃねえかというとお茶の水女子大の付属に入るわけですよ。今でいうと高等師範学校ね、女子高等師範学校。でもね、このお話でね、その時にいじめたですね男っていうのがまた将来偉くなってですね、宮内庁の役員だったんだ。でこの人も昭和天皇のあれでしょ、だから宮中でばったり会うんだってね。そうそう、彼女はその説はお世話になりましたって。で僕はハーッて思ってね、頭に上がる忘れ置いといてですね、この方がその幼稚園でお二人でご飯食べてるでしょ。その食べてる二人を見て何と言ったかというと、このお二方は将来ご縁組でもできそうに思えると言ったんです。5歳と3歳でびっくりもんですね。将来ご縁組でもできそうに思える。
カシャシャン。これをね、昭和31年にね、足立隆さん、後の鈴木た結婚した鈴木隆さんが文藝春秋に書いてるんですよ。見っけたんだよ私、ね、皆さん方、この話めったに聞きませんよ。これはさて、大正5年末から6年の年初にかけて低迷高校学習院都市部に統計されます。その時に学習委員長は大阪直人。この人はですね、日露戦争の時に203高地の攻撃でですね、野木大将の下で奮戦した連隊長、まさに鬼連隊長で有名だったの、この人。この鬼連隊長はですね、後に師団長は陸軍大将ですよ。師団長陸軍大将って言ったら兵隊1万人ですよ。めちゃくちゃ偉かった。この人学習院の院長なんだ。この学習院の院長の時に低迷高校が学習に行くわけですね。何に行きしに行くかを、もちろんさっき言った通り、お嫁さん探したから学習院は大騒ぎですよ。そしてね、非常に厳しい人でね、ちょっとでも何か欠点があるとすぐにね、あ、ここが汚れてるよとかね、不細工なことだねっていうのがですね、もうぐさっとくるわけですよ。不細工ってのは顔が不細工じゃなくて、良くないねって意味らしいんだよね。だから低迷高校がですね、学習に来られるって言ったらですね、さしもの鬼連隊長をね、大阪直人氏もうビリビリ緊張してたの。この辺が僕が面白いと思うんだよね。どんだけ偉くても皇后陛下にかなわない、宮様にかなわないっていうのは、これが僕日本の面白いことなんだよね。だってこの時あれですよ、低迷皇后30代ですよ。30代そしてですね、ある日、冬の寒い日にですね、学習院に行ってですね、その女の子、いい女の子連れてこいって、めぼしいの連れてこいって院長室に呼ぶわけですよ。6人の女の子を連れてこられたんですよ。全部宮様とか貴族の人ですよね。その時に低迷皇后は何と言ったかというと、手を見せなさい。その女の子6人はですね、もう皇后陛下目の前にいるもんだから、もう緊張して死にそうですよね。で、手を見せなさいって手を見せる。で、みんなお姫様ですから、真っ白なんですね、マシュマロみたいな手してるんです。ところが一人だけ汚い手の子がいたんです。赤毛があって真っ赤でですね、本当に低迷皇后はその娘に聞く。お前なんでこんなに手が汚いんだ。どんな下見で構って喋れませんよね。そしたらね、この学習委員長ね、が代わりに、いや、この子は人の嫌がる便所掃除を毎日やるんです。でね、野木大将の教えで学習員はお湯を一切使いません。冷たい水でいつも毎日毎日ね、あの便所掃除するんで、こんなに手が赤切れできてないんですよ。そうか、下がってよいと言って、この学習委員長に、あの手の汚い娘は何という、陸軍大将大阪の都市は言いました、国の宮家の第一王女長子上殿下でございます。じゃーん、これ映画だったらここでジャジャジャーンってなるんですよね。皆さん方は誰だか分かりますでしょ。誰だか分かりますこの人、この手が汚れてた方、どなたですか。はい、藤森さん、どなた。昭和天皇の皇后陛下。そうです、昭和天皇の皇后陛下、後の芳順皇后です。この話もね、僕何回もしてるんですけど、いい話でしょ。この時手が汚れてた小学校の方ですよ、国の宮長子上殿下。さて、この国の宮家というのはですね、どこだったかというと、
ところで港区の鳥居坂にありました六本木です。昔は京極生きの神のお屋敷だったんですけども、井上薫邸になって国の宮御殿になって、後に戦後国際文化会館になりました。ね、これこの前僕行って撮ってきました写真。この国際文化会館で結婚してあげたのがこの人、誰だか分かります？全然今日のストーリーと関係ないんだけど、これがその後引っ越したのがですね、昭和に引っ越した国の宮御殿です。この国の宮御殿、この門ですね、国の宮って和紙ですけど、この車寄せ、この門からですね、この門今でも残ってまして、こういう門が今残ってます。ちゃんと精神としては残ってます。っていうのは国の宮家ってのは戦後親戚効果で生活できなかったと思うんですから、自分のお屋敷は精神女性に売っちゃったんですね。ここだけ残ってる。これは昭和34年4月10日の朝の写真ですね。どこの写真か分かります？これは、池田山にあるですね、五反田の先、五反田のちょっと近くの池田山にある正座邸ですよ。でいよいよこれからご出発という時のこの写真ですね。これね、ご出発ってどこに出発するんですか？結婚式ですよね。4月10日よく晴れてました。私よく覚えてますよ。まあ、皆さん方多分生まれてる方いません。で要するにこれと同じ光景が実は大正13年にあったんですよ。ここでね、ここで同じ光景が、わかります？さてこの時ですね、国の宮長子女王にですね内定するわけですよ。ね、あなたの娘さんを皇太子殿下でお嫁さんにするよと言って、これを内定するわけですね。新聞にも載るわけです。そして学習院中等科2年だった、中学2年生だった長子女王は学習院を中退するんです。え、なんで？婚約が決まったから中退して東宮御学問所みたいな生徒2人だけ、あと2人だけ女の子、3人だけの学校を作ったんです。これが国の宮家の中にできたのね。これをお花御殿っていうんです。お花御殿、これです。お花御殿、皇順皇后お妃教育御学問所、後にですね行幸寮という名前に変わったんですけども、ね、皇順皇后様お妃教育御学問所旧国宮家お花御殿ってあるでしょ、これですよ。これがですね後に府立第三高等女学校に移設されてですね、六本木になるんですよ。今そこは六本木中学になってます。この府立第三高等女学校というのは駒場に引っ越してですね、都立駒場高校になりました。卒業生で有名なのは吉永小百合、あ、ごめんなさい、吉永小百合は卒業してませんね、中退です。このですね御学問所の責任者、お花御殿の責任者ですと、この五感菊野という人、この五感菊野という人がまたすごい人なんだけど、まあ、これ置いといてですね、強烈な方なんですが、さてあの正式っていうかですね、お妃に内定しましたね。お妃に内定しまして、よろしいですか、大正9年の1月6日にはですね、長子女王は母親と一緒にですね、天皇皇后にご拝願後2時ごろより約1時間皇后ご同席のもと初めて長子女王にご対面になる。これ誰がご対面になったかというと東宮殿下です。皇太子殿下が入りました。いいですか、大正9年の1月6日に初めて長子女王にご対面になった。婚約内定してから、つまり婚約内定するまであったことない。
この時帝名皇后は七子女王にダイヤの腕輪をプレゼントした。このダイヤの腕輪はご自分が皇太子妃に内定した時に明治天皇の妃昭憲皇太后からもらったものを、こういうものなんだよ、これあなたにあげるからね、これと光栄の至りですよね。もう母手のもんでですね、二人とも恐縮しきってですね退出した。その後ですね、某月某日皇太子より長子女王に矢絣の記事が届けられた。これはどういう意味かというと、気に入ったよっていう意味なんですよ。わかる？私も遅かったね、知ってればやったんだけどちなみに矢絣ってのはこういうもんだそうですよ、矢絣ね。ところがね、ところがおっとどっこい、大正10年の秋に、先ほど江田さんがおっしゃったけども、宮中重大事件が発生するわけですよ、某重大事件。で、どういうことかというと、大正、あ、これ10年秋だね、これ間違えてごめんなさいね、9年の秋です、失礼しました、9年の秋。9年の秋なんですけども、9年のですね、春に学習院で子供の診断結果なんです。その時ある子供の男の子の色盲が発覚するんですよ。でこのある男の子のね、ただの男の子じゃなくて、この男の子の姉さんが長子女王なんですよ。え、それを発見したですね、医者はびっくりしてですね、これは大変だ、色盲というのは遺伝しますからね。で皆さんね、今ね、色盲って言っちゃいけないんだよ、放送検証の式もって、目倉とか盲人とかね、盲学校なんてダメなんだよ、放送検証ね、目倉滅法なんて言っちゃ大変なことになる色覚障害者滅法ってのはダメなんだよ。だから式もって言いません、色覚異常って言うんですよ。 でも今日はね、あの絶対ここだけなんで、式もってあえて言うんですから言いますけども、希望が見つけたんですよ。そして調べていったところ、いいですか、色盲の家系に生まれたる女子、当人は色盲なしとも健全の男子と結婚すれば、その子の女子は皆健全なれども、男子はその半数だけ色盲となる。そしてこの国宮朝倉王というのは光順皇后のお兄さん、それから三男の国秀王というのはこの国宮の弟です。そしてこの三人のお母さん、島津千佳子という人はですね、そして弟の島津忠重公爵という方は、これは式盲だった。これがですね、勃発してです、ね、ウルトラ付きの大事件になっちゃったわけ。そしてになってですね、要するにこの婚約をやめろと、破棄しろというふうになった。これが誰の耳に入ったかっていうと、当時の最高権力者、元老筆頭の山形有朋の耳に入ったわけです。で山形有朋はですね、さっき言おうとされたけどね、とんでもない皇室をね、にこうなってしまうのはけしからんと言うんでですね、この婚約を破棄しろと言って働きかけるんです。で山形有朋もですね、宮内大臣もですね、それ聞いてですね、ちょっとびっくり込んでですね、これは大変だって言うんでですね、破棄することになったわけなんですよ。それで色々知ったもないですけど、この頃ですね、皇族というのは男子は全員必ず軍人になるって決まったんです。職業選択の自由なかったんです。全員軍人になる、これね、不便だね。皇族っていいな、生まれたいなと思うかもしれないけど、結構不便で、江戸時代は全員坊主になれ、出家しろ。それで明治になったら今度はですね、全員軍人になれ、これもしんどいですよね。
でも、キャッチャーそれは。なぜかっていうのは、これは置いといてですね、明治42年にね、陸軍士官候補生、諸生徒、その他陸軍志願者、これ身体で言いませんけど、ごめんなさいね、身体で体っていうんですね、身体検査、規則、その第5条第4項にですね、視力に障害ある者、敷物を有する者は兵士とする、公衆、乙種、兵種、兵士は不合格、士官学校に入れないってことだ。で、要するに皇族は全部軍神になってますでしょ。だから秩父の宮様は陸軍将校と、三笠の宮様は海軍将校と、その下の高松の宮様も陸軍将校と、あらゆる軍人が、皇族側の男子みんな兵隊なんだ、軍人だったのに、なれないじゃないですか。今後生まれてくる皇太子様のお子様が男の子だったら、その子が引き棒だったら軍人にならないんだ、全然じゃないか言うんでですね、この枢密院議長、元帥、陸軍大将、11位、大勲位、高一級、高作、山形あると、すごいですよ、これ。この人が猛反対と言った。彼はこう言ってる。不幸にも高禄の色彩を弁別賜わず、赤と緑が分からねえ。弁別し賜わず、花も若葉も一色と見、秋の紅葉も夏の緑葉も、鑑別する能力の書き賜うことごとき、ありてはただただご一心上のご不幸、これより大なのは亡きのみならず、私心私性なる高等で長くかかる疾患を残すは真に恐怖の至りに耐えず、ということで山形有朋は猛烈な反対運動を始めたわけでございます。さて、山形有朋というのはどうしたかったということですね。実は杉浦重工とも仲良かった。大正9年のある日、秋のある日ですね、山形公は杉浦重工を家に呼んでですね、東大皇太子殿下のご学問所の様子はと聞いたわけですね。で、2人は酒飲みながらですね、大いに日本主義を開眼し、このね、杉浦重工という人はもうウルトラ付きの日本主義者だったんです。強烈な日本主義者で、山形公もウルトラ付きの強烈な日本主義者だから、2人は大いに会談し、しかもですね、殿下がよくこの日本主義のもとに教育せられしこと、耽美し、簡単し、殿下はものすごい出来がいいんですよ。私の教育してるお学問所でですね、日本主義を体得して、もう最高に素晴らしい生徒、将来の天皇になる、こんな素晴らしい人はいないって言って、2人でですね、それは良かった、それは良かったって言って、ね、もう歓喜してたんです。で、上機嫌で酔っ払って帰るときにですね、山形公が玄関まで杉浦を送ってたときに一言、しかし敷物のことでちょっと困ったことがあってね、というふうにポロンと言うんですね。でも杉浦は何のことかわからない。ところが、結局医者がですね、山形公に見せたですね、その意見書ね、さっきのその敷物の子供がどうだとかね、弟は引き物だとか、そういう意見書を結果的に杉浦はさっき言った五感聞くのから写しを見せてもらうんです。その時に激怒して、かかる意見書何かあるべき、取るに足らんことだ、こんな意見書関係ねえと、引き物も引き物も関係あるか山形の主張はさっき言った通りですね。そして軍人にもなれない。ところが、これは杉浦の主張です。さまつなる欠点のために重きこない手を変更すれば、皇室の威信を失墜することは言うまでもなく、引き手は国家の前途を危うからしむなり、さまつな欠点のために内定を変更してしまったら皇室の威信が失われちゃうじゃないか、満天下に悪い模範を示せられ、せっかくのご利得にお手をとどめ、殿下ご自身におかけられても終身不快のご印象を残されるから、杉浦は猛反対するわけです。翻訳をそのままにしろ、山形は取り消せということで大反対だ。杉浦はさらに語る。今もしご内定の婚約を破棄破られるルールあれば、長子女王殿下は自殺するルールか、あるいはあまりでもならせたもののほうがなるかるべし、ここまで言ってるわけです。よ、杉浦は七年にわたれて皇太子殿下に倫理をご信仰申し上げたるか、
その間その際常に東郷総裁浜尾太夫常にお立ち会いなされたり、しかも世の倫理につきては未だかつて不都合ありたることを咎めたまいしこと全くなし、かかる夫人の行いありてはもとより天下に人生を敷かまことはまた難しいかるべし。ここで婚約を破棄したら将来天下に人生を敷くことはできない。絶対に婚約は履行すべきである。ところがですね、ここで二つの派に分かれてですね、大変な戦争になってしまうわけですね。皇室の純潔を守ろうという純潔主義に立つのが帝名皇后山形有朋、原恵当時の総理大臣、松方正義、西園寺金持と元老、そうそうたる人たちが、帝名皇后もご自分で選んで気に入って最高に気に入ってたお嫁さんなんだけども、敷物だと分かったらじゃあやめようというふうに帝名皇后は言い出したんですね。そして反対したのはですね、人倫高徳至上主義の杉浦重工、白鳥倉吉、遠山満等、この2つの派がですね分かれてですね、大変な政争を繰り広げることになるわけでございます。さてついにですね、この遠山満とかですね、この右翼の総総大将たちにですね知り渡ってたってですね、いろいろ刷ったものがあるんです。でついにね、怪文書が出てきた。怪文書、この怪文書がですね、一部ですね、現宮内省の背後に丸々かくらん常習犯とも言いつべき丸々公というのは山形です。公というのは公爵の蛇のごとき眼光の輝けることを浪費することを要す。先に中村宮内大臣が由来懲罰長州罰に相迎合せるうんぬんと書いて、中村宮内大臣中村雄次郎は山形の栃木着だと、皇室尊厳の意義を解説また大義名分の何者たるを弁絶、その水盤にかかる山形港の側下に匍匐し、山形港の下にも匍匐してるって言うんです。ただその命を報じ百方十策を浪して陰にようにご婚約の破却を企てつつあるのみならず、山形港の直属系統たる準懲罰時の清浦警護施策もまた皇の意を受けて暗中飛躍し云々というですね、怪文書が流れるんです。大変なことになっちゃうんですよ、これね。一体どうなっちゃうんだろう。でね、これですね、今世上言われてるのはですね、山形あると思ってるのは悪の権限で、こいつは長州罰のとんでもないやろ。で、帝名皇后に決まると、じゃあね、国宮長子女王に決まると、国宮長子女王のお母さんは薩摩から嫁に来てるから薩摩罰が強くなる。それを避けるために長州罰の親方の山形はですね、なんとかこの翻訳をダメにしてよ、そこに降って湧いたですね、敷物だこれだって言って、それにしがみついてですね、さあこれで薩摩罰をやっつけろとつってですね、長州罰が政府軍にやったというふうに世上言われてるんですね。でこれは私はっきり言います、間違いです。間違い、はっきり間違い。で要するに山形も帝名皇后も原恵も松方もみんなですね、本当にこれ敷物になっちゃったら困るわいなと、まだね正式で勅許を得てない内定の段階だからこれはいいんじゃないかと、前例もあるじゃないか、まさに私はですね、山形の順中姿勢、それに対してですね、杉浦や白鳥や遠山、これまた順中姿勢、両方の順中姿勢のぶつかり合いがこの政党だったんです。はっきり言うと両方とも正しかった。世の中みんなそうなんだけどね、片っぽが善と悪でね、白黒つけてはっきりさせた、それよっぽど分かりやすいでしょ。そういうふうにしたいもんなんだよ、世の中ね、分かりやすいんだよ。いや両方正しかったとか、いやどっちか分かんないとか、みんながっかりするんだよね。で要するに分かりやすい結論に持っていこうとするわけ、なんとか悪い。でもね、私はそれは取りません。歴史というのはそんな単純なもんじゃない。さて結論はどうなったかと言いますと、もう時間がないから結論だけ言っちゃいますが、その前に前例があると言いましたでしょ。前例が取り消しの前例があるんです。
それがですね、先ほどのね、式もだって分かったでしょ。で、山形あると、まあ、これを分かってどうしたかっていうと、真っ先に宮内大臣を使わせて、大正9年の10月20日にですね、宮内大臣の中村雄二郎が伏宮貞成親王殿下に配列するんですよ、この方です。なぜ伏宮貞成親王殿下に書いたかというと、皆さんね、大正9年っていうとね、もうね、大正天皇はですね、ほとんど病気でですね、何でもできなかった。だからこの問題が大きかったっていう面もあるんですけども、その時に皇族の中で一番年長のですね、伏宮貞成親王がですね、ほとんど天皇の身代わりなんですか、要塞摂政、摂政みたいな役割をしてたんですよ。でしかもこの方はよろしいですか、伏宮貞成親王殿下というのはですね、この伏宮幸子女王殿下のお父さんだったの。お父さんで、この方です、伏宮幸子女王。この伏宮幸子女王ってどういう方かと言いますと、帝名皇后の伝記にありますけども、さすがの姫、姫って帝名皇后ですね、絶対に頭の上がらぬ人が一人あった。帝名皇后の伝記ってのは、帝名皇后を思いっきり持ち上げて書くわけでしょ。それにですね、頭の上がらぬ人が一人あった。伏宮貞成親王の第一王女、幸子姫である。この姫は雪の精のように肌が白く、見るからに王女の気品を備えていた。そしてその頃、姫は東宮妃の第一候補に内定していたので、学校でも特別扱いされておいた。この方がつまり大正天皇のお妃に内定してたんですよ。もう小学校2年の時に圧倒的に勉強もでき、美貌もですね、とにかく群を抜いてたそうです。しかも伏宮宮家というのはですね、各宮家の中の筆頭宮家だったんですよ。そこの第一王女、誰が見てもこの方に決まりだよ。ところがこの方、実はこちらがですね、帝名皇后ですけども、これ同じ学年なんですよ、同級生なんで、学習院で。でも帝名皇后はですね、あの高円寺のですね、大河原家にですね、里子に出されてですね、ドロンとなって遊んでましたから、色が真っ黒けでですね、九条の黒姫って言われたの。でこっちがこっちは雪のような、雪のせいでしょ。で勉強もですね、九条の黒姫は7番だ、こちら1番ですよ。さて橋本つなつれというですね、このお医者さんがですね、この人は橋本さんへの弟なんですけども、この方やベルツやですね、がですね、岡元凶というその爺がですね、この雪の精をですね、身体検査してるんですけども、毎年身体検査しますよね。ある時胸の肺に雑音を見つけたんですよ。で当時これ雑音って大事件ですよね。それから結核っていうのは当時は不死の病ですから、大変だ、えらいこっちゃ。でお婿さんになるはずの大正天皇も胸に雑音があった。これ二人結婚したら大変なことになっちゃう、言うんで、こういった方たちが反対するんですよ。そして明治天皇は悩んだけども、宮内大臣をして婚約を解消しよう言って、伏宮貞子女王は婚約を解消されるんです。そのお父さん、宮内大臣からあなたの娘さんの婚約解消するよと言われてですね、何て言ったかというとですね、あ、そうですか、それはそれはって、それと二つ返事で終わりです。それでこれはですね、自分の娘さんの内定を取り消されたことがあるね、それに入って二つ返事したこの人に言ってですね、頼み込むのが一番いいだと思うでしょ。
当然ですよね。しかも皇族筆頭ですよ。しかもこの国宮長子女王のお父さん国宮国彦王のおじさんなんですよ、この人。だから甥っ子を説得してくれるのね、頼んで。この方何て言ったかというと、口頭に歌詞を残すの恐れあれば国宮にてご自体あるを人と考うるにより自らこれを国宮に忠告すべし。俺自身、私自身が国宮、甥っ子の国宮にお前の娘さんの婚約をね辞退しろよと言いに行くから大丈夫だと。これで一見落札すると思ったのが大きな間違いで大騒ぎになるわけです。さて今日私ね、いろいろ話したことあるんですけど、これ今日僕一番強調したいんですけども、このね、小学校2年生から5年間あなたは東宮のお嫁さんになるんだよって言われてるんですよ。日々研鑽してきたそのお姫様があなた胸に音があるから婚約中止だよって言われたらショック大きいでしょ。大ショックですよね、これ。その少女にしてみればウルトラ付きの。それでね、これに関して明治天皇はこの件に関して痛く胸を痛められるんですよ。そしてこの方ですね、帝名皇后が結婚されますでしょ、自分の代わりに。で自分は同級生で、まあ、九条さんがお嫁に行った、自分が行くところ、行くべきところに行ったと、行くはずだったところに行ったと。で自分は明治天皇は心配になって北白川宮殿下のお坊ちゃまに紹介するんです。ところが事情があって北白川宮殿下のお坊ちゃまの話がダメになっちゃう。でもう一人ね、なんとかっていう人に紹介する、ちょっと忘れたけど、これもダメになっちゃう。そして最後に皇爵山之内豊景という方にですね、陸軍将校ですけども、この方のお嫁に行くことになったんです。さてこの九条貞子姫に結婚して、この伏見宮幸子上前官に反対した人の中で岡元教っていう人が、岡さんっていう宮内庁の次長がいたんですけども、この方が一番強烈に反対したわけですね。そして一番強烈に帝名皇后を推進した。帝名皇后と結婚した途端に男の子が生まれた、昭和天皇。さらに2年後、明治35年にはですね、秩父宮も生まれた。もう皇室は沸き立つ、沸き返りますよ。その時に岡元慶はですね、明治天皇の前に進んでてですね、この度は秩父宮殿下、男の子2人目お前になれておめでとうございました、やっぱし私の言った通りだったでしょ、よかったじゃないですか。そして山の内家に嫁に行ったですね、伏見宮幸子には子供ができないじゃないですか、まだ、というふうに明治天皇に言ったんです。この人は岡元慶って、これ明治天皇家に書いたの。そしたらね、明治天皇何とおっしゃったかと、明治35年6月天皇これを遮りてのたまわく、ちょっと待て、幸子貸して歳よ、まだ1年ちょっとだ、なお身もごらんことなきも、いずくんぞこれを幸子一人のことに帰するおえんや、まだ身ごもってないけど1年半経ってないだろう、さらに妊娠しないのは幸子のせいじゃないかもしれないじゃないか。あの時代は子供ができないと 99% これ女の子が悪かったんですよ。ところが明治天皇はね、この伏見宮幸子がですね、婚約を解消しなかったこと、せざるを得なかったことについて痛く胸を痛められてて、お前何言ってんだよ言って、さらに何時の言うところ甚だ不敬なり、不敬というのは、敬というのはこれね、あの資料深いという意味、あんたの言ったことは知る怖くないぞ、天眼すこぶる喜び賜わざるの色あり、天皇陛下のお顔はですね、すこぶる不愉快なんだ。いや僕はね、この話非常にいい話だと僕は思うんですね。これを遮りて幸子を貸して歳よ、なお身もごらんはいずくんぞ、これ幸子一人のことに帰すのええんや、何
三次の言うところ腹肌吹けないじゃん。映画だったらここでやっぱりまたザザザになりますよね。さてその後ですねどうなったかというと九条貞子姫は天明皇后になってですね男の子4人産んで全部健康に育つわけですよ。これ歴代125代の連合の中でないんですよ。これありえないんですよね。えだって考えてみてください皆さん、大正天皇に男の子4人生まれた全部健康、明治天皇を育ったの男の子たった一人じゃないですか。そのお父さんの孝明天皇を育ったの男の子たった一人じゃないですか。そのお父さんの仁孝天皇を育った男の子たった一人じゃないですか。そのお父さんの孝覚天皇を育った男の子たった一人じゃないですか。そのお父さんは男の子いなかったじゃないですか。考えたら大変なことですよね。さてそれもどうなったかって今だから分かることですけども、帝名皇后4人子供を産んで昭和26年に公表されましたね。この山内家のお嫁に行った幸子様は極めて健康、夫婦ともに極めて健康で幸せに暮らしましたけども、子供はいなかったんですよ。結果論ですけど昭和41年まで生きてですね、なぎなたの名手で色神掛け流のなぎなた日本一でそれこそオリンピック出ちゃいますよ。健康だった。ご主人さんは陸軍将校で日露戦争で、まあ、軽い怪我ですけども戦闘を切って突撃した人ですよ。でも子供はできなかった。原因は分かりません。これは私はね本当にですね不思議なことだなというふうに思いますね。さてそして結論はどうなったかね、怪文書出る。そして結論はどうなったかと言いますとですね、大正10年の2月結論はこの陣中姿勢派が勝ったんです。陣中姿勢派が勝ってですね婚約は解消しない、式毛だの引き毛だの関係ないだったんですね。最後の最後に中村宮内大臣はですね東宮殿下のところに行きます。東宮殿下予定通り国の宮家の中御所で行きますけどよろしいですか。聞いた時に東宮殿下が何とだったと思います。ご存知の大社様何て言ったか、長子で良いと言った。長子で良い、この5文字長子で良い。さて翌日の新聞にはですねご婚約ご変更なし宮内大臣辞職確定、長子女王殿下ご婚約の儀につき主事の世評ありしもご変更等の儀は全然これなく趣格分数格分数か確かに聞いたぞと。なお中村宮内大臣はこの際辞表を提出すべく決心せられたらよしなり伝聞ですね。そして宮内省発表長子女王殿下東宮妃ご内定のことに関し世情を主人の噂あるやに聞くもご決定は何ら変更なし。庶民はこれ見てですね、世情主人の噂は一体何だそりゃ、全然知らない、式毛も引きも全然わかんない。でもこれはだから宮中某重大事件として戦後まで全く庶民はわからなかったですね、うん。ということでですね、この事件は落着するんですよ。ね、さて。この前にですね、まあいいや、そろそろ時間ですね。はい。さて、これ面白いです。もう一回ね、遡りますとね、
まあ、10月に大正9年の10月にこういうことになってですね、12月にですね大騒ぎになって、国の宮家がとにかく自分の娘の婚約内定をですね進めてほしいわけですね。だからもう一回担当した医者に見せろと言って、日本で一番有名な医者5人の博士を呼んでですね、山形有朋とたちが呼んでですね、この5人の博士にですね鑑定させるわけですよ。で5人の博士の意見がですね、これ見てください。国の宮近子非色毛遺伝子の保有者である、薩摩から来たね、この人薩摩の島津家の人、島津家にはだから色毛遺伝があったわけ。5人の博士がこれ言ってですね、もうこれはダメ、アウトですよね。長子女王が色毛印象を保有者である確率は半々である。長子女王が色毛遺伝子であったならば、色毛でない男性と結婚して生まれてくる男子の半分は色毛の恐れがある。そうして誕生した色毛の男子が色毛でない女性と結婚した場合、生まれてくる女性は色毛遺伝子の保有者となるという。ここまではっきり5人の博士がですね、日本最高の医学者がですね書いたから、これは低濃度だね。さすがの国の宮のお父さんもですね、もうこれはあかんわと思ったけども、さっき言った杉浦重工は諦めなかったんです。さて皆さん、今我々はこの平成の世に生きてるから分かるんです、結果が分かるんですよ。当時の人は分からなかった。結論が先に言うと、国の宮じゃない、長子女王が色毛印象を覚えたらなくて、半々の長子女王は半々の色毛でない方だったんですよ。だから今後も未来永劫皇室は色毛とは関係がないんです。今だから分かるけどね。だから私はね、あの時に当時の人はそれ医学分かんないから、お互いに真剣に皇室の将来を考えて、純潔主義とね、そして倫理主義と2つが激しく争ったけども、両方とも皇室のことを考えてたけども、結論は倫理主義が勝って、結果的にオーライだったんですね。結果オーライだったんです。これ不思議ですね、本当に。さてその後どうなったかというと、内閣総理大臣原敬はですね、この件であいつはね、皇室に立てていたやつだと、公約内定だと言って、半年後に東京駅で暗殺される。暗殺された現場が残ってます今でも、あの記念にね、東京駅丸の内南口、今度行ってみよう、近くかかる、ここで原敬暗殺されて書いてある。そしてさっきのね、公爵内閣総理大臣なんとかと山形有朋、これこれこの人、この方はどうだったかというと、責任を取ってですね、全てこれだけでずらっとあったの、全ての役職官位以下もですね返上する、ただの平民になる、行って自分の家に実居したんです。それから一歩も出ないで1年後に亡くなっちゃうね、びっくりもん。さらにこの国の宮家のね、そのいやうちの娘絶対に嫁に行かせると言って意地張って、この方は右翼を使って海軍省を流させたんですよ。ちゃんとその証拠残ってる。でこの方ね、自分が天皇の奥さん皇后の仕事になってですね、外籍としてね、かつての藤原氏みたいにですね、権勢を振るったかというと、振るう間もなく自分の娘の婿さんが天皇になった途端に亡くなっちゃうんですよ。台湾で行った時に朝鮮人に担当で刺されて亡くなったと言われてるけども、これは間違いでね、これは朝鮮人が殺したと言って、ソウルに行くと記念碑がありますよ、この殺した朝鮮人の張さんって人も。でもそれは事実じゃない。
殺したのは間違えて、運転手をね、運転手にこう、誰かに阻まれて担当をですね、投げつけたけど、その担当は運転手に当たってですね、傷を負わせただけで、全然無傷だったんですけども、この方は別の病気で半年後に亡くなっちゃうんですよ。だから何か朝鮮人は成功したからように思ってたら、これ大きな間違いなんだよ。で、だからこの人英雄になってるの、こうだよ。とんでもないんだよね。ちゃんとピンピン生きてるわけ。まあ、それは置いといてね。次々とこの関係者は亡くなっていって、杉浦重工も結婚したら1ヶ月後に亡くなったわけでしょ。さて、皆さんね、大正11年6月9日、それからその朝日新聞で発表になってからちょうど1年後ですね、1年後、大正11年に宮内大臣牧野信玄はですね、貞明皇后に拝謁します。貞明皇后は、私は今でも式毛で不純分子が皇統に入ることについては面白くない、はっきり言ってるんですよ。そしてなぜならば、私は禁止なんだ、我が家は禁止の遺伝子を持っていて、それをですね皇統に入れてしまった、だから東宮殿下が禁断じゃないかね、本当に申し訳なく思ってる。でも私、貞明皇后に言いたいですね、あの世に言ったら、いや、ご安心くださいって、昭和天皇のお子様もお孫さんも禁断は誰もいませんよって、安心しなさいって言いたいですけどね、まあ多分会ってくれると思うんだけど身分が違いすぎ、そういう気持ちだった。だから涙を飲んで直居に納得したんだ。しかも昨年以降、式毛のことは第二弾になる。なぜかというのは、この式毛のだといって辞退しないで、国の宮がですね、お父さんがものすごいその右翼を使ったりですね、怪文書流したりして運動したと、極めてそれは無礼千万で、不敬であり、皇族のね、風上にも置けないものである。その娘を嫁にもらうんだから、私は面白くないのは分かってたろ。ところがね、牧野信玄、これ牧野日記からなんですけど、牧野信玄はかかることありとも、そのお嫁さん自身に関しては貞明皇后はすこぶる気に入ってらっしゃったから、親父は気に食わないけど娘は気に入ってる。面白いこの辺の心境がね。でも式毛だから本当は遠ざけなかったんだと。4番、皇太子もよく分かってないようだが、天皇の位というのは預かったものであって、我々の私有ではないんだ、自分の意見が言っちゃいけない。この人すごいですよ、貞明皇后って。皆さんね、この時ね、いいですか、84歳の山形有朋に、日本で一番偉かった山形有朋、天皇だって山形のことを呼び捨てできたんですよ。それをただ一人呼び捨てにできたのは貞明皇后一人なんですよ。山形はぁ、山形有朋も貞明皇后に呼ばれるとドキドキして、はぁ、この貞明皇后、この時よ、皆さんいいかと、39歳ですよ皆さん、この時。これすごいとしか言えませんよね。僕はね、もうね、昭和天皇とか光順皇后、大正天皇という、ね、いろんなことを研究してるとね、とにかくすごいことがいっぱい出てくるんだな。本当楽しいですよ。そして式毛のことはすぐに皇太子に話しておいた。つまり長子で良いというふうに言った皇太子殿下は、その長子女王が式毛遺伝子を持ってるかもしれないってことは知ってたんですよ。ね。母も皇太子も決めることはできず、国家的な問題だから協議の上決まるんだよということは皇太子に話しておいたと。この39歳のお母さん立派ですよ、本当。ねえ。で、私ね、さっきのね、
この婚約内定させられ内定を取り消された伏見幸子上殿下、この方のこの少女の気持ちもすごい。でもこのね、冬宮長子上、自分が内定して低迷皇后からダイヤモンドの腕をもらって、お花御殿でもって勉強してて、突然自分に色盲遺伝子があるからって言うかどうか分かんないけど、婚約内定中止の話が出てきたということは、彼女は薄々知ってたらしいんですよ。っていうのは、自分の両親が血相を変えて偉いことになって、どうしたんですかお母様、頑張ってなさい、あんたには関係ないことよ、やっぱなんか気がつきますよね。ものすごく不安になってですね、不安に不安を不安を不安に不安を重ねてですね、本当に不安が極まると、どうしたかというと、東宮からもらったこの婚活料をですね、出してきてしみじみと眺めていたということなんですね。16歳の少女が、いやなんかね、これどんな純愛物よりもですね、私こういうの、ね、映画にならないかなと、ロミオとジュリエットみたいな、そういうふうに思いますよ。さて、そして大正11年の6月20日にですね、宮内大臣は書類を持って当時の摂政宮殿下の方に捧げるんですよ。摂政宮殿下は皇太子の婚約について正式に勅許するわけですね。ちなみに摂政宮殿下というのは皇太子ですから、皇太子は自分の結婚の直挙に自分でサインをしたわけですね。そして結婚は大正12年の秋というふうに決められたんですけれども、12年の秋は9月1日に関東大震災があったので、13年の1月に延びて、ここで初めてお二人は結婚式を挙げるわけです。結婚式の終わって、全て終わって、さあ2人きりで夕飯を食べることになったんです。ワインを抜いて、その時に結婚した花婿さんは、2人きりはちょっと恥ずかしいから言って、侍従長を呼んでですね、お前も一緒に食べると言って3人でですね、夕飯食べたと。だって生まれて初めて若い子と喋るんだもん、女の子、しょうがないから、ね、2人でって、ね、天気の話ばっかりしたと。天気が晴れたの、雨が降ったの、どうなるのかな。で、そばで聞いててね、もう自分はお邪魔なんだけど、お邪魔だけどどうしてもここにいろって言われたからしょうがないから、そこで一緒にお商売に預かったそうなんだ。でもね、でもこのお二人は一緒にご飯食べたのは実は初めてじゃないんですよ。そうじゃないですか、さっき言いましたでしょ、幼稚園の時にご一緒にお弁当を食べた。私は昭和天皇は幼なじみと結婚した、そして生涯一人だけ愛してですね、ただの一度もよそによそ見しなかった、そこだけ僕に言ってますけどね。本当にね、お二人は、お幸せそのものであったわけでございまして、ちょうど1時間半になりましたので、お話を終わりたいんですけども、お知らせをちょっと一つ、海軍飛行ヨガ練習生ヨガ連、このヨガ連のですね、平和記念館がありますけども、今さら聞けない、これね、前偶数月やってるんです。偶数月で春秋はですね、4月10月は遠足にしてるんです。でこの10月の遠足はですね、皆さんメモしてください。10月30日日曜日の午前中にこのヨカレン特攻平和記念館というのに行きます。よろしいですか。ヨカレン、ちょっと端っこが見えないんだけど、ヨカレン特攻平和記念館というそこに行きます。詳しくはまたご案内しますので、ぜひお願いしてください。もう一つお知らせ、またメモしてください。皆さん、村田春樹特別講演会、皇位とは、土産とは、皇室典範の処方を学ぼう、
今皇室典範って非常に大騒ぎになっていろんな人が論で言ってるよね。でもね、皇室典範っていろんな人たちいないんですよ。この皇室典範っていうのをですね、ちょっと簡単に勉強しませんかっていうことで、9月15日に大手町産経プラザで中論の会で私がお話ししますので、よかったらご参加いただきたいと思います。最後の最後にですね、宣伝ですけども、昨年の秋にですね、私、三島由紀夫が生きていたいというこういう本を書きまして、大評判、大ベストセラーになると思ったらちょっと売れないんでですね今日ちょっと持ってきましたんで、1冊1500円なんですけども、池上さん、これ一番前のところに置いておきますんで、よかったらこれ絶対面白いですから、読んでいただきたいと思います。1時間半の長い間ね、お話熱心にお聞きいただきまして、ありがとうございました。以上です。